中国雲南省のジャオトン市ロオサム県、グニチュード 6.5 の地震が発生し、デニ少なくとも21人、死亡、65人が負傷した。同日、中国湖北省宜昌市の敷県で3日間に2回の強い地震が立て続けに発生した。同市には、世界最大規模の水力発電ダム、三峡ダムがあるが、今回の震源地から25キロほどしか離れていない。省地震局によると、地震による死傷者はなく、ダムにも影響は出ていない。2021年11月7日18時、湖北省宜寧市では300ミリの豪雨があり、洪水などで2人の死亡が確認され、5人が行方不明となっている。100人以上が怪我をし、被災者は数十万人に上るという。現場は混乱しており、救援活動は緊迫している。中国長江中下流域では、大雨の影響で、河川や湖が増水し、洪水被害が広がっている。記録的な豪雨による水害が広がる中国の長江流域で、支流河川が土砂崩れでせき止められて、周辺地域に氾濫する恐れが強まったことから、当局は住民数千人を避難させた。北京や山東などの多くの州の気温は12から16度低下しました。その中で、北京の南部郊外は日にマイナス 19.6 度を記録し、冷波は冷房に加えて雨や雪も多く、国の多くの地域で小雪から中程度の雪が降ります。福建省南平では降雪により多くの高速道路が凍結し、当局は道路のパトロールと監視を強化している。寒気団と暖気団の両方の影響を受け、陝西中部、山西中南部、河北中南部、河南北部、湖北西北部など、各地域以来、広範囲にわたり、豪雪に見舞われた。内河北省では観測史上初の大雪により2人が死亡、63万人が被害に遭った。また、山東省では35万人、陝西省では40数万人がそれぞれ被災した。このほか、北方の高速道路の一部が閉鎖された。河北、天津、山西、河南などでは大雪の影響を受け、野菜の価格が高騰した。中国中部で記録的な豪雨が発生し、地下鉄が浸水し、堤防や土手が損傷した。は、非常に強い豪雨が降り続くと予想している。三峡ダムの水位はすでに 175.8 メートルに達し、警戒水位を約上回った。長江上流の右江、岷江、他江に強い雨が降った。この影響で、三峡ダムに流れ込む水の量がから増え始めた。三峡ダムへの流入量が毎秒7万立方メートルに達し、この流入量増加に対応するため、長江水害、干ばつ対策組織部は、三峡ダムの放水量を1日平均毎秒7万5000立方メートルに増やすよう要請した。水位が史上最高値に上昇し、一部の堤防が決壊した。記録的な豪雨による水害が広がる中国の長江流域で、支流河川が土砂崩れでせき止められて、周辺地域に氾濫する恐れが強まったことから、当局は住民数千人を避難させた。洪水を防ぐためのダムが、今や、洪水の元凶となりつつあるのは皮肉ですが、各地で、水害防止、災害救助の取り組みが秩序よく、進められている。各地では、国民の生命、安全の確保が一番に置かれ、隠れたリスクのあぶり出し、救援活動、人々の避難など様々な取り組みが着実に、行われている。陽湖の基準となる水門ステーションの星子観測所の水位は 35.3 メートルに達し、警戒水位まであと33センチとなっている。オサム川の永州観測所の水位は 30.16 メートルで、警戒水位を62センチ超えた。8日の時点で、長江部観測ステーションの水位が警戒レベルの58メートルを上回り、49.98 メートルに達したと発表した。仁王川上流の主流、岳、
安価の火山観測所の水位は 39.25 メートルで、警戒水位を112センチ超えた。